ようこそスバル王国の皆様。ゆっくり霊夢ちゃんと。スバルが大好きなゆっくりマリサだぜ。今回はほんのちょっと、真面目な話をしていきたいと思う。あんたが真面目な話するなんて、きっと今夜にはムツラ星が降ってくるわねきっと。ムツラ星が降るってなんだ。話の内容なのだが、スバルは EV に活路はあるのか？方針は大丈夫？みたいな内容だ。他所とかの動向も気になるわね、そうなると。なので、今回は一緒に最近のホンダの動きも紹介していきたいと思う。真っ先に EV に切り替えたものね、ホンダさんは。というわけで今回は、EV でスバル崩壊。ホンダは電気に全振りだがスバルは活路があるのか？ゆっくり解説、を紹介するぜ。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。今回はこのようなタイムテーブルで話をしていきたいと思う。ほうほう、つまりスバルの方針とホンダの方針を見ていくわけね。話のメインはホンダになってくるかもしれないが、後にも話すが、ホンダは国内にバッテリー工場を建てるらしいからな。EV 事業は一気に加速してるわね。スバルさんは置いてかれてないか心配よ。じゃ、まずはスバルの方針について見ていこうじゃないか。まずざっくりだが、スバルの直近の方針について紹介をしていくぜ。25年にはバッテリー式 EV の生産に着手し、27年にはデブ専用の生産ラインを追加、30年代前半に全車に電動化技術を搭載する予定、とのことだぜ。確か日本の現段階では、2035年にガソリン車の新車販売を終了させるつもりらしいから、結構ギリギリになりそうよね。近々では、2022年にトヨタと共同開発をしたソルテラや、2025年頃にはトヨタのハイブリッドシステムを借りて、ストロングハイブリッドを投入する予定だとか？ソルテラは最初のリコール等々でのつまずきが痛かったわね。今のマイルドハイブリッドではなく、ストロングの方は結構期待してる人も多いって聞くわ。さっきも触れたが、27年のベブ生産ラインを含め、スバルは、5年で EV 関連の設備投資に約2500億円を投じる。確か、群馬県の大泉町に EV 向けの建屋を、新設して、専用ラインを整備するんだったわよね。どうやら工場を新設するのは群馬製作所や島工場以来約60年ぶりらしいぜ。まあ、やらないといけない投資だからね。しょうがないわね。この話があった当初の話だから今はどうなってるかわからんが、25年をめどに、八島工場にガソリン車と EV の混入ラインを設け、独自に EV の生産を始めたいらしい。中村智美社長曰く、工場は小さく始めて大きく売り上げなどを生んでいきたい。とのことだった。確かにそんなことも言ってたかも。この当時は、30年までに世界の新車販売の、4割以上を EV とハイブリッド車の電動車にする目標をしてたぜ。他車よりガソリン車の販売比率が高くて、EV シフトが遅れていたことを結構言われてたな。その EV も、欧州勢がまた2点3点してるから、国の方針も変わりそうな予感がするわね。ほんと、EV 事情は目まぐるしく、短期間で変わっていくなぁ。それだけ、スピード感に無理があったのかもしれない。こんな状況で本当に、スバルさんは EV とハイブリッド車に 100% 舵を切るのかしらね。さて、ここで次の項目から 100% 電気にすると早々に、宣言した、ホンダさんの現状を見ていこうじゃないか。ホンダは EV 開発にかなりご執心で、台頭する中国のバッテリー事業に、対抗するべく、ホンダと GS 湯浅の連携強化をしているんだ。いいか悪いかは別として、中国の躍進はすごいからね。ちなみに GS 湯浅とは、日本電機と湯浅コーポレーションが株式移転により、持ち株会社である株式会社 GS 湯浅コーポレーションを設立したものだな。それでホンダは、国内にバッテリー工場を作るらしいんだ。あら、躍進を遂げている中国ではなくて、あえて国内にバッテリー工場を作るのね。考えてもみろ。最近は米中でバチバチな状態でもあるし、台湾有事という地政学的なリスクもある。そんな状況で、中国依存の運営をしていったら、いつ吹っ飛ぶかわからんからな。そういう意味では、スバルさんもあまり中国に頼ってるわけにはいかないわよね。こっからがホンダの狙いの話で、2040年にホンダは、世界販売のすべてを EV と FCV にする計画なんだ。最近では、ホンダが欧州の自動車生産から、撤退したし、国内でも工場の閉鎖を進めていった。そこから得られた資金を使って、米中、それと国内での、電動車の生産体制強化に再配分してるそうなんだな。バシバシ断捨離をしていってるわけね。そんな個人のミニマリストの規模じゃないがな。他の企業のバッテリー事情としては、アメリカで GM、LG エナジーソリューションとの連携が強化。トヨタはパナソニックと車載用バッテリーメーカーを設立。日産はバッテリー事業を中国企業に売却しちゃったが、ルノーからの情報、
取り付け、対等な資本関係を実現して電動車事業の成長を加速。目まぐるしく変わっているのね。そうなると、ホンダにとって GS ユアサは、国内での、車載用バッテリー生産と EV などの販売に欠かせない存在ってことね。こんな感じで、自動車業界の生き残りをかけて、国内外問わずバッテリー争いは加熱してるってことだ。スバルさん、そこらへん本当に大丈夫なのかしらね。このホンダの話に寄せられたコメントとしては、こんなものがあった。EV は賢く使えばメリットもあるしとても良いと思うけど専用化はどうなの？国内や後進国等、内燃機関車の需要は未だたくさんあるし、そこを、すべて切り捨てるほど、EV にメリットは感じない。からの、テスラの販売としての成功もあるからな。ディーラー持たずして売れるし、ただメンテや耐久性の問題がテスラはあるから買わないけれど、全固体電池が出てくれば飛躍的に距離も伸びるし、フル充電で1000キロも走れるようになれば見方が変わる。ただ今は EV はまだまだだし、ガソリンを倍ぐらい高くすれば EV に移行するかな。ただ今は電気を燃料から国産で生産できないのがね、石油会社が一番儲けている現状。電気もガソリンもガスもね。からの、先進国では2050年ゼロで決まってるからどうしようもないよ。リセール価値が急落する都合上、2040年になる頃には、ガソリン車は割高になっていて消費者が選ばなくなっているから、いくらメーカーがこだわりたくても自然と撤退せざるを得なくなってる。EUL なら内燃機関の存続はあり得るが、それこそ、高コストなので EUL にかけられるかわからない。そして、どうもコメント眺めてて気になるのは、自家用車の、あり方が変わる可能性を全く考慮してないこと。例えばすでに EU の一部では公共交通機関の活用を促す、政策が始まってる、EV のレンタカーも推進してる。短距離限定ならコスパの良い EV と公共交通を、組み合わせるのが庶民のスタンダードになるかもしれない。からの、EV の最大の問題はインフラ。例えば5分で満充電できるバッテリーを開発しても、その、急速充電器には 6600V の高圧受電設備が必要になる。差はあれどもどこの国でも急速充電の充電スタンドが不足しているのは儲からないから。自宅での通常充電だけで済んでいる分にはいいが、急速充電はとにかくインフラ面で途方もない負担になる。からの、じゃあ、次の車の買い替えは EV が買えるかといえばナンバーである。我が家に充電する設備が、ないし通勤先にもない。17年後なら双方に設備がつく可能性もあるけど家庭の段階で。エンジン車をどう扱うのか、それでホンダとして経営的に大丈夫なのだろうか？からの、航続距離が伸びれば国内でも都市部なら問題ない。雪降らない国ならさらに影響は少ない。国内販売伸びないホンダが海外に活路求めるのは自明の理。それでもホンダの内燃機関望むなら否定込めしないで車買ってあげて。欧州は環境に興味はないよ。欧州の環境保護の流れは、昔は石油、その次はパルプ。二酸化炭素、そしてプラスチックと変わってきた。現在はプラゴミをなくすために、食器は陶器、袋は紙袋が、推奨されてるけど、陶器は二酸化炭素、紙はパルプを大量に消費する。調べてみると欧州の森林率は 20% 台と低い、日本は 60% 台。つまり欧州は二酸化炭素や森林伐採の規制なんてしてない、むしろ暖炉を囲んで、炭を見ながらどうやって捕獲にから炭素税を取るか談笑してる側だよ。本気で環境を心配してたらもっと植林に力を入れるはずなんだけどね。熊や鹿やイノシシの被害があるくらい自然豊かな日本が、森のない欧州に炭素税を払うって、違和感しかないけど、日本人って海外ではこうだから、って言われると盲信するよね。からの、まさに EV 需要、消費者ニーズもその典型です。北米など EV 販売比率 4-5% のうち 80% がテスラ需要、しかも EV 販売の7割は、カルフォルニア州での需要です。つまり環境オタクや富裕層、好き者の、ブーム需要でしかない。北米の一般消費者のほとんどは EV など求めていません。その、事実を知らずテスラが売れてる。北米も今後は EV 化だと風潮だけで盲信している。EV に関しては中国は背景は異なるが、世界のほぼ全ての市場で富裕層、趣味需要、セカンドカー需要であり、庶民のファーストカー需要、つまり、ガソリン車からの乗り換え需要はほぼありません。それが実態です。選択と集中が必要なのは理解しているが、自社の強い分野を、捨ててまで経営の舵を切るのは怖くないのかね？世界的な EV 推進は、技術的なブレイクスルーとかがあって、始まったのではなく、政治的な駆け引きに引っ張られてのことだっていうのが嫌だよね。液晶事業に過度に集中した挙句、外資に吸収された、シャープみたいなことにならないようにお祈りしています。からの、まあ家電の場合はあまりにも中国とか海外に依存しすぎたために、
技術流出して根こそぎ持っていかれてしまったんですけどね。しかし出だしで EV は大きく出遅れていますが、ホンダはじめトヨタとか日本の自動車メーカーが本気になって取り組んでいる、もうダメだという人も多いですが、まだまだ全然希望はあるように思いますが、からの従来の強みが自社の強みだと思っていると茹でガエルになってしまうんだよ。ホンダは勇気のある企業だと思う。からの自社の強みは今後強みではなくなって、これでは生き残れないと経営陣が考えたから捨てるんでしょ。からの家電メーカーは選択と集中でダメになったんじゃないの。ホンダはトヨタが川崎と組んで内燃の水素やってるのと対照的だ。中長期戦略で後年トップシェアを取ろうと思ったら、今からギアを上げていく戦略自体はうなずけるものだと思う。ただ3年後も不透明な今の時代でこれは大きな賭けと言える。欧州がまた発作的にルールを変えるかもしれない。ウクライナ戦争が変な飛び火をして戦火が広がってエネルギー問題が深刻化するかもしれない。トヨタみたいに全方位に薄く広くという戦略は取れない。ならば一つに集中ということなのだろう。ホンダの主力は今だと Nボックス 系やバイク、比較的 EV 化と相性がいいかもしれない。結構ホンダの方針に賛否分かれてるわね。コメントにもあったが、正直 EV については先が読めない気がするな。手のひら返しなんて普通にやってくるし、なのでこの選択が良かったのか悪かったのかは、将来の私たちが判断することで、混乱化することではないと思う。称賛されるのか、叩かれるのか、果たしてどっちかな。最後に今後のスバルについて、少し考えてみたいと思う。霊夢は今のスバルの方針として、量よりも質を重視してるのは知ってるか？そりゃ、生産台数とかを考えると量よりも質を重視してるとは思うけど、そういう企業が生産できるキャパの話ではないんだな。記憶に新しい人も多いだろうが、スバルは完成検査問題で、適切ではない検査員が、車の完成検査をしてたの覚えてるか？ああ、確かにそんな事件もあったわね。そこで社長が責任を取って交代するという事態にもなったが、その原因が量を優先しすぎた結果とも言われてる。つまり売上を最優先で、あとは二の次って考えよね。その結果、経営方針の根幹には量よりも質、というものが、あるため、今後も EV にもこれが適用されると思うんだ。質を重視してくれるのはいいのだけど、そうなるとなかなか手を出せない金額とかになりそうな気がする。まあ、今のスバルのラインナップを見ても、走りや安全性の観点から見たらコスパはいいと思うのだが、他社と比較すると質が良い分お高い設定になってるからな。そうなるとミドルクラスがターゲットに今後もなっていきそうな感じね。そんな今回の内容を見たネット民からは次のようなコメントが。スバルの水平対向エンジンと AWD はカタログスペックでは語れない、乗ってみてわかる魅力があります。高回転型のボクサーエンジンを峠などでぶん回す場合は、ターボより NA エンジンの方が実用的で楽しいです。ターボがない分フロントも 80kg くらいは軽いので、もちろんボクサーエンジンフィールや AWD を楽しむので、相対的な燃費向上は無理ですね。承知で乗ってます。アミューズメントパークなどで金を使うことを考えた、まだ安いものです。いくらケチンボエンジンの低燃費車をおとなしく低回転で乗るくらいなら、公共交通を利用する方がお財布にも優しいし。次期型フォレスターには THS の技術を投入したいボクサー。次世代いいボクサーが搭載されるはずですから、新型インプレッサも C 型あたりで切り替わるのではないかと期待しています。そうすれば、現行いいボクサーよりシステム重量が軽くなり、走りの楽しさもアップするのではないかと思います。ただ、リニアトロニックも、北米のクロストレック PHV のように、電気式 CVT に切り替わるはずですので、マニュアルモードとかはなくなるかもしれませんね。走行効率という意味では無意味なんですが、マニュアル派としては、まあ、レクサス CT の例、マニュアルモードあり、やホンダの EHEV みたいな、エンジン制御の味付きも考えられますから、その辺も含めて楽しみですね。スバルの欠点である燃費の悪さをトヨタからハイブリッドの技術を得て改善してほしい。逆にトヨタにはぶつからないアイサイトを提供して、歩行者や建物のぶつからないようにさせてほしい。今思えばいろんなメーカーの車には乗ってきたけれど、スバルはまだないような。今のハイブリッド車を買い替える時ぐらいにはすごい良いものを出してくれることを期待してしまいます。今の車は初軽自動車、初 EV です。いろんなメーカーを知りたいと思っています。こんな感じで、今後のスバルに期待しているユーザーのコメントがあったな。いろいろと大変だと思うけど、スバルの今後に私も期待したい。以上、お付き合いいただきありがとうございますだぜ。また、今回の動画の件についても皆さんの思いのコメントお待ちしております。ついでに動画が面白かったら高評価を。チャンネル登録はお任せします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴、ありがとうございました。